本日はアロマ調香デザイナー斉藤智子さんにお越しいただいております。智子さんがアロマに興味を持ったきっかけは何でしたか？父が京都の人間なんですね。もともとお香が好きというところから香りに興味を持って就職した会社がその企業だったので、まあ、その後に私は香りが好きだなということを改めて思ったことと、脳の仕組みですね、香りが一瞬で気分が変わるってすごいなと、ちゃんと解き明かして伝えることができたら面白いかもしれないと思って、それで香りの世界に入りました。アロマ調香デザイナーはい、っていうの非常に、ね、珍しい、肩書きだと思うんですけれども、どんなお仕事をなさっているんですか？はい、香りが好きというところが原点にあるので、だったら香りを極めたいと、本物の香りを使ってそのお客様であったりとかその空間とかそういったところに、こうふさわしい香りを作るという仕事をしています。香り作りのこだわりはありますか？香りというのはこう人によっても違いますし、その感じ方がですね、で同じ人でも今日と明日ではやっぱり感覚が違うというところがあるので、押し付けることは絶対に良くないと思っています。なのでこう風がふわっと抜けるように、まあその時にふわっと香るぐらいな、まあそういった香りを目指しています。コロナの時代になってね、うつ病の患者も増えてるっていう話をよく聞くんですけれども、気分を少しね上げたり明るくするようにおすすめなアロマってございますか？レモンとかオレンジとか、まあ、そういった柑橘類というのは気持ちがグッと上がってるんですね。でプラスアルファそういう気持ちを解放してくれる香りとしては柑橘の他に例えばお花の香りとか、あとは爽やかな感じだとハーブとかペパーミントとか、まあ、そういったものでこうリフレッシュをするのはとてもうまいかな、香りはできるかなと思ってます。はい、そうですよね。やっぱり私たちの気分をね司る、この脳に直接働きかけるのが嗅覚じゃないですか。はいはい、このアロマの、ね、作用ってすごく大きいですよね。もう好きか嫌いかを考える前に、もう自分が本能で感じるっていうところが香りなので、まあ、そういったその嗅覚をうまく使ってこう自分を調整してコントロールをするっていうことが、まあ、今本当にそういったところも求められているところかなと思います。また人を動かす香りの、ね、空間演出などは、どのようなことにこだわりを持っていらっしゃいますか？人はこう空間にある香りからは逃げられないと思うんですね。やっぱりこう強すぎないとか、あと例えばこうホテルの空間ですと赤ちゃんからお年寄りまで、まあ、男女問わず国籍問わずいろんな方が出入りされるので、一方的な押し付けではなくてそこの場所に、ぴったりな香りを作るようにしています。例えばこういう素材とか材、色とか、あと季節とか、あとそこの企業様とかホテルとかその場所がきちんとコンセプトを持っていらっしゃると思うので、そういったところも全て入れてその上で香りをご提案します。はい、今後どのような将来の夢を抱いていらっしゃいますか？日本国内の各蒸留所ですね、実際に足を運んでそこでリアルにそこの方の思いもちゃんと汲み取った、でそういった香りを国内だけではなくてやっぱり海外の方にも日本の香りを、届けたいなというのが夢にあります。いや素敵ですね。はい、本当ね、日本の香りって一番代表的な香りって海外の人が思うのってどんなものがあるんですか？柚子が一番多分人気があって、でヒノキの香りを嗅ぐとなんかこう安心をするとか、日本には昔からある香りですので。智子さんは日本酒飲みますか？はい、私日本酒いただきます。水場所アーチシリーズは日常のどんな時に飲みたいなと思いもありますか？そうですね、すごく軽やかに飲めるお酒だと思うんですよね。とっておきのっていうよりも日常で、飲めるようなそういった形がいいかなと思ってます。ありがとうございます。まあ、水場所ネアチシリーズを初めて飲んだ時の印象はどんな印象でしたか？軽いイメージで、本当色もちょっとこういう淡いそのままだなと思いました。水場所アーチシリーズのアロマの印象ってどんな印象がありましたか？まず思ったのがこうサラサラっとした感じというんですかね。アロマでいうと例えばこういった柑橘類の中でも甘いのではなくて、すごく爽やかな、ちょっと柚子とかレモンとかグレープフルーツのような、そういったのとすごくなんかリンクをするなというのは思いました。やっぱり香りはね、身の回りの
空間をねすごく上質にしてくれる、うん、こう目に見えない、うん、ある意味インテリアかなって私は思っていて、うんうん、はい、で水場所アーチシリーズは今回うちの水場所ラインで初めてアーティストとのコラボレーションだったんですね、はい、うん、なので今後も私たちはこの水場所アーチシリーズでそういったこう上質な暮らしを演出できるようなボトルでいたいなと思っております、はい、今日はありがとうございました、はい、ありがとうございました。もともとお酒ってワインの世界から見ると香りないじゃんとかって言われるんですね。花に例えるとワインはバラですよと、日本酒は僕はソメヨシノですよっていう話をするんですね。いろんな料理の中でこう香りをこう穏やかにしながら伝えていくっていう尾瀬のキラキラしたこう水源地、まあ、そこに咲くこう花の水場所みたいな優しい香りっていうんですかね、そんなイメージで、アーティストシリーズは作りました。